多分住宅地に行くエレベーターかな。いいな。ちょっとかっこいい。なんかニーヤにあんなの出てこんかったっけ。なんか上にめちゃくちゃ階段がある。階段じゃねえよ。なんか多分序盤の方私がめっちゃ落ちまくった。あ、そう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 。テラあるよ。2.4キロって書いてますけど、もう2.4キロ歩きますよ。小学校まで3キロだったから。ああ、いいじゃん。ね。はいはいはい。子供の味。でも35分ぐらいだったらすぐだと思うけどな。ここ絶対綺麗じゃん、紅葉したら。でもきっとすごいと思う。でもさ、なんかちょいちょい赤いね、上の方はね。これがカットされて10分とか5分になるんだろうな。30分が3分の1か。そう。しんどこの坂。今10分歩いとるわ。知らん。森秀ここからまた帰らないといけないからね。下りしんどいぞ。そう足ガクガクしながら歩かなあかんけんさ。展望台向こうにある。嫌だ、しんどいしんどい。しんどくなってきた。
だってなんか急になってない坂が。あ、足に来る。気温も、あ、なんかある。コーヒー屋さんだって。いや、今座ったら一生立てん。なんか急に来るけど、ああ、トンネルがある。なんか異世界に行きそう。靴の中に石入った。鳥痛いやろ。痛い。上着も持ってあるから。そうね。よいしょ。あ、口が見えてきた。もうちょい近くで見たい。しんどい。オッケー。